まもなく右方向です。まもなく右方向です。まもなく左方向です。この先左からの合流があります。右の先に続き150メートル先左方向です。まもなく左方向です。この先右折専用車線があります。8キロ先斜め右方向。
線